憧れの街が赤く染まる頃、何気なく道を歩いていた。行き交う人の群れが増す午後、なんとなく立ち止まってみた。ぽつりと空いた心の隙間、埋めるように動いた携帯のまだ。君は一人じゃない、ほらみな、互いに支え合ってくのさ。不安定な未来が怖くて悩んでいた僕に向かって、何も言わずにそっと手を差し伸べてくれる君がいた。悲しみが半分になった、喜びは2倍に膨らんだ。逆の立場になったらすぐさまそばまで駆けつけると誓った。いつも支えてくれる人たちに日頃の思いを込めたラプソディ。 Appreciation な気持ちを届け、いつもありがとう、本当はありがとう。たとえどこに立って君の存在に感謝してるよ。Far away, far away、 遠く離れていても流れる時の中で共に過ごした日々の記憶は決して消えることはない。